じゃあ、皆さんこんにちは、リアマツ特別編。今日は瀬戸川玲子さんからと昼からおもてなし経営推進フォーラムでやりますので、ちょっと瀬戸川さんのインタビューを受けると、一瞬だけ瀬戸川玲子です。まあ、美しい。こんにちは、瀬戸川玲子です。いいですね。ぎこちないカメラワークですね。なんかもう昼からはハイビジョンでね、用意しておいてありがとう。じゃあ瀬戸川さん、はい、俺だけ映ってる、この辺だけ映ってる感じね。はい、みんな映ってる。あなたは映ってない。どうぞ。どんなことでも、どんなこともどんなことも僕の背中。はい、どうぞ。1時間です。はい、こんにちは、瀬戸川玲子です。うん、そうしましょう。会社をご覧になっていかがでしたか。はい、案内をしていただいて、うん、テレビでも拝見していましたし、あ、うん、神谷宮殿も拝見しました。本も読ませていただいてますので、うん、はい、ありがとうございます。はい、絶賛発売中。いただきましたので、はいはい、それを目で確認できると、うん、より参考になりますね。あと雰囲気ですかね。雰囲気、ファシネーション、どんな感じですか、雰囲気というと。さっきの全然違うとおっしゃってたので、うん、僕のキャラクターと会社っていうのは別なんだけど、思えばこそ僕は生きてこれたんだっていう僕と番組したのがちょっと違う。違う。どうですか、まだそこは分かんない。はい、そんなに違和感ない。はい、違和感はなかったですね。松浦さんは何を持ってそうおっしゃったんですか。いや、よくそういうふうに言われるな。満開制約松浦の僕がやってる独裁的な言っていた会社っていうのはそんな感じでもないっていう。みんな、あ、そういう意味ですね。それはよく言われます、うん、その強いリーダーシップなので、うん、社長がガーンって飛び抜けててっていうふうに。俺が強いリーダーシップを発揮するときは新しい曲をみんなに聴かせるときだけですよ。来いよみんな。いろんなバージョン歌ってみてどれが一番いいかというのをね。高島のすごい厳しいんで、なんか最近は一番に聞かさないようにして。今日の感触はいかがでしたか。どうですかね、今一番完成形を聞いてもらった。バラードが最高ですね。バラード、うん、これはもう社長が一人椅子に座って、はい、スポットライト当たって、はい、会場真っ暗で、でみんなペンライト、うん、これですわ。これですわ。両方式にバラード系ね。詳しくは後で見てください。待ってますんで。はい、なんだっけ。監修の向こうには何かが待っているんです。今年今月夏季に来た金曜日ネットで発売しますので、1枚500円めっちゃ安い楽曲入りです。ぜひ買ってください。初版限定はサインぐらいつけちゃいます。どうぞ。ちょっと私考えてるって。あらかじめ考えてこいよなんかも。どうなんですか、瀬戸川玲子さんを見て、君たち一人ずつ感想を。はい、そっち。綺麗、綺麗、はい、可愛い。可愛いし、可憐。声がいい。あ、声がいいね。なかなか顔良くて声良くて難しいじゃないですか。それメモったらもらえた。可愛い。可愛いみたいな。あ、その横に性のマークつけてる。なるほど、なんだよね、顔は良くて。顔が良くてね、声も可愛い。なかなか難しい。なるほど。昨日、アマさんの格好してたけど、それもまた可愛いよね。やっぱり、涼しい人は、ここだけ出してもね。ああ、なるほどね。もうちょっといきますか。いや、もう私、振ってないですか。いや、なんか、考え詰まったらこっち振りますから、いくらでも。考えてみて。瀬戸川玲子、来サンデーみたいな。例に始まり、例で終わるみたいな。レイコレイして漫才でもやるかっていう。時期関係ないですよ。この人は昨日レイジでどうって言ったから。あ、お母さん。すごいな、歯ってそれ矯正してんの。歯ですか。矯正しました。めっちゃ綺麗だな。大人に、大人矯正ね。大人矯正。裏側でなんか矯正する。いや、もう本当ハリガネ星人でした。成人なんですか。はい、成人。成人。あれ、聞いたらどうなんですかね。痛いんですかね。しないです。強制したんですか。聞きたいですよね。そんな話はええで。はい、どうぞ。工夫が、じゃあちょっと、私好きだ。随所に工夫が凝らされてるなと思いまして、高島さんからお伝えしていただきますけど、トヨタ生産方式を、番協製薬のオリジナルにされて、工夫されてるなってすごく思いました。
小さいこう例えばロッカーの前にこれここに当てに入ってますとか貼ってあるとここじゃないなってこう開けてまた閉じるその時間を年間換算とかするとすごくロスになってるので、ね、それは一人でかける何人でかけるとものすごく損失になってるんです。僕らはねあんまりその時間とお金のことでやってるわけじゃなくてね初めて来た人が、うん戸惑ったり困ったりしないっていうことがテーマでやってるんですよ、はいうん、だからその長いこといる人がも偉そうにするわけですよねそうなんですね経営でさんとかですねいやいやいろいろそういう人がいるそれはそれで言うことないピーって入れないんですよ親切って大事ですよそうそうそういいのでなくて、はい、いいですよ出て大丈夫です、ね、彼からのメールのあれいけでも渋谷で5時だね。間に合えん。今日渋谷で4時まで寝てやった。あとヒューマンエラーでお金をくれるっていうのは、うん、私初めて見たかな。それは面白いなと思いましたね、はい。やっぱり会社の仕組みを社員が利用してもらうときに面白さって必要だと思いますよね。うん、それは熱。トヨタ横田としてやっとトヨタだったら横田だっけみたいなとは違うところでしょうね読めない横田レンゴレージ横田レンゴレージあかんやもうこの人突っ込めないからここで大久保幹事の勘違いなんていう話しちゃうから早いことやるんだよねはいじゃあ次進んでいきたいと思いますガンガンこっち引きずり込んでやるんだ勝浦さんがこの会社の今のその仕組みとかで、うん、ここぜひ見てくれすごく気に入っているところってどこですか？仕組みか、本当は社員の笑顔ですけどね。それはいろいろな仕組み、まあ、でもやっぱり一番はこのモジュールシステムでそのマニュアル化してみんながそれを学んでいって他能を効果していく。それとジョブローテーションとか、そういう特定の仕事や特定の部署にいるその年功序列で入った人たち、まあ、うちは年功序列じゃないけど、それをあえて壊すような仕組みです。会社の中に革命を起こしているようなそういうのは、ただ提案書とかありがとうカードやってるところは要するにもあるけど、僕らみたいな仕組みの中でイノベーションを起こそうとしてるのはないでしょう、うん、みんな専門職になってマイスターになりたいと思うんですけど、いろんなこと知ってる人の一番偉いっていう、これはちょっと日本の会社組織にはまずないものですかね。ジョブローテーションはどのくらいでこう回るんですか？まあ、大体2年を目処にしてて、全体の従業員の約2割が、うん部署を変わるというのも目標しています。あ、そうなんですか。それは皆さんどうなんですか。2年間で変わることについてやっぱ覚えられていいのか、やっぱりこう2年いると愛着も持っていて、まあ、ちょっと痛いみたいな気持ちがあるとか。どうですか。まあ、ちょっと私はさジョブローテーションを経験してないんですけども、はい、まあ、今後やっていく上でですね、うん、やはりまあ、他部署のやはりね仕事内容をまあ理解して、まあ、他部署での、まあ、他部署での、まあ経験しまあ、すみません他部署で他部署の気持ちも分かるんで、まあ、やはりしてないからこの4月に行くべきやったんですそれはですね経験されたからの好きやからこういう人なんですけどどうですか、まあ、君違うところから第一工場から来たわけです僕はその先ほどお話ししたんですけど長官長官のリーダーの人なんで去年長官の方だったんですけどでまあ、一つ挙げるんですね事故ばっかりするんでねジョブローテーションで事故ばっかりするんで事故ばっかりするんでしてから報告するの事故報告ないいやいや救急車の業界だと僕もそうだよね喋れる救急車そうですすごいな耳にちょっと携帯当ててもらって今のは動けない状態もういいからそんな話ジョブローテーションの話はやっぱりその部署移動するとそのやっぱりいろいろ作業を覚えてそのやって気持ちよかったりとか作業上どんな問題があって気づくと思うんですけど、まあ今いる生産管理と調合課でつながりってその指図書を生産管理で発行してでそれをもとに生産していくんですけれども、うん、去年、まあ、生産するのに指図書ないと生産できないので、うん、早くちょうだいよっていうの生産管理も結構去年今いる高島とかの宮崎の方に、はい、もう早く出してっていうのを言ってて今はですね生産管理に行って言われる立場になりまして あそうかこういうことやったんやいいのつまり自己肯定の気持ちが分かるのは自己肯定を経験した人だって、うん、だからトヨタが言う自己肯定はお客様なんか大嘘で自己肯定は仲間一系であると言ってる仲間ですね
お客さんがこんないっぱい対応してもうサウンドとしたらオタは会議どうぞなんでそういうとこでやっぱりあのじゃあこのタイミングでこうしてあげた方がいいなとかっていうのがやっぱ分かりますので、あのやっぱ変わることでいろいろ経験することでつながりっていうかスムーズな作業っていうのが行われると思います、はいはい、さっき松浦さんもさっき笑顔がいい、サッカーがいいですもん笑顔が一番見てほしいって言ってたほんまね、瀬戸ガレーボさんの笑顔をこのカメラでね、どれだけ映したいことかいいね、もう先ほどその笑わせろっていうのが命題だったおっしゃってますけど、それはどういうことチェリッシュの、ね、ちゃん似てるとか言ってるんですかね聞けますね髪型のチェリッシュのエッチャーなんだよねいや白にギターに変えたのは何かわけでもあるのでしょうかいや、ただ打ってただけですみたいな知らないですね、チェリッシュ知ってちゃうあ、お母さんかよお母さんから聞いてくせよいや、もうエッチャーなんで、ちょっと戻して、はい、戻す人がいないので自分で笑わせるってあ、笑わせるはい、正解です。笑かしてほしい。でも、それがなぜかって。それは理由がない。笑う角に服着たるというからじゃないですかね。あ、そうなんですけど。それだけ喋ってて、これ終わりですか。もうちょっと、なんかうちの編集者みたいなこと言いますか。あと5ページ。そうです。そのやっぱり笑顔というものはコミュニケーション、まあ、思わないと思うけど、言うとこは笑顔というのはコミュニケーションの最大のツールでありますので、仕草とかなんかわけのわからんことをやっていっぱい可能稼いでコンサルいますが、ほんの間違い。一番いい仕草は相手に対する笑顔。それも、はがんな感じで。その、普通に、じゃなくて、はっはっぐらいな感じ。笑い袋に回ってしまった。みたいな笑い袋って昔あったよ。ラマーズですね。違うと思う。違う。笑い出産。感動詰まそうな気がするんですけど。だからもう笑う笑ってもう自分を解放しろ。それを受け止める仲間が必ずいるからさっていう。はい、それに対してのこう、うん、なんか。工夫っていうか場作りっていうのは例えばどんなだからあらゆるセッションというかこう会議でも絶対に面白いことを、うんまあ、みんなが言わなかったら僕は仕掛けてますね、はい、特に議事録売ってる人を笑かすという才能になってなんか今つつってるって書いたよねみたいな、ねまあ、見えてないけどTTTSU とか間違いやすいから笑うとそこがタタンタンってなってしまうというところですね。だから、はい、まあどんなところでも人前出たら絶対笑かす、笑わ、受けないとダメだ、うん。だから当たり前のことやるならメールでいいじゃないですか。君の話は気がメールになっちゃう。わわ。メールって書いてある。メールアートみたいな。メールアート。さすが。そこはなんか出てきかない。後から来るよね。なんかね。エスハみたいな感じ。なっちゃダメみたいな。エスハ。S 派縦波横波どっちも縦波横波綾波でみたいなほらダメね気がメールワード気がメールワード大丈夫ですかねこういうのやってるとねだからであとは会議に全然関係ない部署のこう入れたりとかして、うん、そうするとみんなこうギスギスした感じにならなくて済む、うん、だからやっぱ工夫がいりますよ。だ正しいことを正しいように話すだけではあのいわゆる会議をして人格がこう豊かになっていかない。こういうことやった方がもっといい。だから社員に僕はいつも言うのは君の言ってることは正しいけどさ全然面白くない。僕は君の話を聞いてるということをよく考えて君はもっと僕にアピールするべきなんじゃない。でニヤッと笑ってやる。そう言われたらどうですかね、うん、どうですか社員の方変わりますか。ドキッつんドキッドキッドキッ今言おうと思うんです。さすドキッとします、はい、あとはこういや、射抜かれたよ射抜かれたよみたいなあつまり擬音が多かったですね。擬音少女の亀の音みたいな亀の音が擬音っていうことなんですよ
商業無常ですよ、ね、無常は何だか本当にね、だからそうそうでもやはりその困っちゃったみたいな笑わせよう言いかでもそうやって言ってくれることってすごいありがたいことで僕らもやっぱり言わへん普通の会社では言わないみんな言わせてない言わないですか、うん、でそれをあえて言っていただくっていうのはやっぱりありがたいことだから小山昇にも高野昇にもあの熱横田にもあの横田さんにもみんなに勝とうと思ったら新しいコミュニケーションを生み出すべきだと思う、うん、佐野さんはそういうふうに言われて、はい、まあ、言われたことが実際にありますか。いつもいつもです宮下何年目ですか。僕は7年目です。7年目です、はい、7年前とこう今と比べると変わりますか、はい、それはもうやっぱりその棚の位置が分かんなくなってきたちゃう。いや、それは分かります。まだ覚えてます。そっちからだったんですか。それは覚えてます。いや、君だけだけど、他の人も楽しまれるとこ入れとかんとさやっぱりこう、なんていうんですかね、あの会話の中の面白さの度合いが変わりましたね、うん、人を楽しませるというんですか、うん、エンターテインですね、そうですね、うん、自分からまずそういう、その社長が言われる、仕掛けるっていうんですかね、やっぱりあの仕事は楽しく面白くっていうのがあるので、やっぱりその、面白ないただ作業するだけなら誰でもどこでもできるので、ただその番狂制約という中でやはりその仕事をする上で来るならやはり楽しく面白くやりたい、それがやっぱりその社長がそういうのをあの体で、まあ、考えられる感じろってよく社長も言われるので Don't think, feel そうです、うん、なので、まあ、それをやはり、まあ、上の方から下の方に向けてこういう会社なんだよっていうのをまあ、仕向けていく。でも僕らは仕向け、社長からそういうのを仕向けられてて、もう、なんていうんですかね、もう知らず知らずのうちに自分は変わってるんですよ、うん、面白い人間になっちゃったみたいな。こう、解き放ってくれるんです。ああ、リリースミーみたいな感じでね。こう、リベンジョンですね、解放ですね。あ、そうですか、はい、難しいこと言うか。大人いかがです、同じですか。そうですね。いや、ちょっと、スタッフの話がちょっとよくわからないんですけど、仕切り直してもらって、あの、僕はね、あの、会議とかでですね、で、要はこう、社長がこう、会社のリーダーシップ、で、地域のリーダーシップをこう、いう話をされるんですよ。で、僕も、こういう会議とかに参加させてもらって、こう発言とかあまりしない方なんですけど、ちょこちょこちょっとさせてもらってるんですけど、で、まあ、あの僕まあ個人的な話なんですけど、家のこう団地があるんですよね、はい、そこでこうなんか組長さんとかこういろいろこう集まって話する時があるんですけど、なんかこうちょっと難しい人がこうボンって言うた時にね、それが通っちゃいそうやったんですよ、話がね、はい、それもね、筋も違う感じでね、はい、で、こう誰か言うてくれるかなと思ったら結局誰も言わなかったんで、はい、いや、ちょっと待ってくださいと、おっ、僕がちょっと手を挙げて言ったわけです、はい、それおかしないですかと、うん、で、言うたら周りの人が、あ、いや、僕もちょっと思ってこれや、これや、ザワザワになって、結局その人がこう逆に浮いちゃうみたいな感じになったんですけど、僕はそういうこう、なんて言うんでしょうかね、会社から地域へみたいな、いいですね、熱トヨタをもうお前はこの瞬間超えてるよ。素晴らしい。次は稲食品超えようか。なるほど。その時になんかこう、変わったなっていうか、今までない自分が出たなっていう。僕もまああんまりこう会議とかでこうどんどん言う方じゃないんですけど、うん、その時はこうあんまりにもこう納得がいかなかったのと、やっぱりこう、ちょっと言ってみようかなっていう。そう一歩ですね、心の中にやっぱり正義感を持たないとダメなんだよ、じゃあ会社の価値より正義感を持ってね、羞恥心を捨てて正義感に走れっていうことでしょう、ね、これは人間の本来の精神の解放運動、ルネッサンス活動ですね、うん、これを会社の中でやってる、しかも製造業でやってるところがすごい、ね、うん、じゃあちょっと今の話面白いで高橋もう言えたら高橋しまったんですよね。真面目のおふざけ度なの真面目な方なんです
けど、はい、いつも感情の起伏が激しいんですよ。地震系みたいなんですよ。で、先の話なんですけど、その最大の社会貢献はその社内でリーダーを作って、そのリーダーが各コミュニティにいた時にリーダーシップを発揮する。でそこでそのコミュニティが元気になるっていうのを目指しているっていうことを社長が常々言ってまして、でその話をずっと聞いてきてですね、でその次の日に昨日すごく言うたんやよっていう話を私も聞いて、あ今の話、はい、すごいな、すごい一歩やよねって言って、でそのアームストロング船長みたいな、そのなんか筋の通らないことが、でもなんかバーって言ったもん勝ちみたいなとこあるじゃないですか、地域って揉めたくないし面倒やし、でそれを言ったんやすごいなっていう話になって、いい話だね、初めて聞いたけど本当にいい話だね、うん、ミネタです。で宮崎だけじゃなくてですね、ラジコ城の講師を木村でいるんですけど、その人たちも同じような地域でそういう風に言ってるっていう風に言うのを取り聞いたりすると、まあ、すごいなと思って、それがだんだん浸透してっているんやなっていう、最も会話やミーティングの中でその世界を変える手法を僕はいつも教えてるので、だからうちの高校生の孫娘たちもすごく成長したのはそれですよ。今まで誰も教えたことないような人の心の切り方を、切ってから直す、まるでブラックジャックね。ブラックジャックですね。ご自身のなんか経験は、あれですか。私はですね、なんか社長も気分が激しいって言ってた。基本激しいですね。激しいですよ。激しくない。まあ、長崎の あの人も。今日なんかこう、引き連れてるところでしょ。普段も結構激しいって、その激しいのを受け止めてくれる事務所の仲間がいたりですね。でそれも分かってくれてたりするので、やっぱり社長がもう一つその会社に来ることが楽しくなるように、会社にいたもし家で土日嫌なことあっても会社に来たら楽しいって思える、元気がまた出るっていう会社にしたいっていうのをいつも言ってて、だからその人生の中で考えると一日で会社の人たちといる時間の方が長いですよね。そうですよね、はい、でそうすると家にいて家族とって何時間じゃないですか、寝るまでの、でそう考えると人生ですごい仕事の場にいるのってすごい長い時間を使ってるんやなっていうことを、一番長いですよね、はい、教えられて、だからその一緒に仕事してる仲間と楽しく面白い方がいい、そうすると人生の長い時間使っている意味もあるしっていうのを、あとこれも言うてよ、俺は一人一人の君のここがいいからここを出せっていうことを明確にコーチングするんですよね。言われてます、うん、最初の頃は言われてなかったんですけど、はい、3年ぐらい前からもっと悪さを出していけって言われてたえ、私の悪いとこも呼ばれてたんやって思って最近はまだグッと楽になります。ドラマの登場じゃ、まあいろいろね抱えたものも解き放したってのもあるんでしょうけど、ドラマの登場人物みたいに考えてます、はい、じゃあこの人こう行くとどこがいいのかなみたいなね、開始年がいるとしか皮肉なセリフ言いたい、セーラーさんはお嬢様育ちかなそんなこと言ってあんだなみたいな、あーあーみたいな、ふかとしおさんのマネをしてましたみたいな開始年よ、開始年、ガンダム見ようよ、ガンダム、もっと君にはアニメの知識が欠けてるよ、アクミちゃん見た方がいいよ、もっと下世話ななんかね駄菓子みたいな話を入れていいかな、ハッピーターンの粉だけ集めてなんかご飯に食べてましたとかそういうのが残るんやて歴史に、うん、普通じゃダメなんですよ、普通じゃ、はい次、はい、じゃあお二人も使っていいですか。あ、僕、はい、そうで、まあまあこれ僕よくね嘘、そのね嘘に思われるんですけど、そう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 、嘘つきました。まあなんか余計な話を喋ってたんですけど、バックバンドが盛り上げてこうグルーブ作っていく感じね、結構そのメロディーつまんない、もともと今でも基本はそうなんですけど、すごい人見知りで、あんまり人と喋るのってすごく、そうなんですよ、人前で喋るのとか人前で喋ったりとかダメ、そのダメなんですよ、本当、これ嘘じゃない、本当なんですけど、もともとが、で結構そのそういう、みんなが集まる場所とか帰るとかでもどんどんそういうね、笑わせるとか喋るとかっていう場も
与えてもらって、はい、もうやらざるを得ない状況があってですね、はい、でまあそこで、まあ、やって、まあ、そこで何ですかね、こう笑ってもらったりどんどん慣れていくんで、はい、結構まあそういう喋れるようにはなったかなって、はい、出せるようにはなった気がしますけど、今楽しいですか？楽しいですよ、はい、まあ、家が楽しくないってもあるんですけど大丈夫です、エロ漫画描いてるんですよ、彼は奥さんと二人で本当ですか、うん、本当です。だからもう切ないなんかそんなこと商売にしちゃダメだろうみたいなねことになっちゃったんで、夫婦の会話が現実的すぎるんですよ。擬音でしか話してない。いやちょっと危ない危ない。ああそうか。何人ですか。僕はあと派遣会社で最初世話があって、それが2年で、でその後5年で計7年ぐらい。その子は田中和人君の悪口ばっかり言ってました。出てきてください。少々に返しちゃう。少々に返しちゃう。やった釣れた。でもお笑いの方も結構苦手な人がいらっしゃいますよね。そういますよね。苦手だけどそれは喋りにくい分を持ってるから逆に面白いという人もいますもんね。結構なんかそう、もう言う、結構なんですね、言うのが楽しみなんで、うん、はい、ちょっと笑わしてる人見ると悔しいな、わかるわかる、かぶせようかなわかるわかる、ほんま、はい、かぶせちゃうみたいなね、うん、こっちは笑ってほしい、そうです、僕を見てるから、ね、うん、僕を見てきましたね、どうぞ、やっぱりね、それがいいんですよ、男は自分の夢を追いかけて、その夢がどんだけすごい、何やあの人あったやんか、ジェームス・ディーンなんか初めてデートした時に彼女の夜中に彼女の部屋に来たわけ、まあなんてロマンチックなんでしょうって、彼女話そう思ったらジェームス・ディーンが降りてこいよって言ってきたら、自分が乗ってきたバイクの説明を一晩中したっていう、このハーレーがいかにかっこいいかお前分かるかっていう、ここがいいんですよ言葉の、うん、そこみんな男の子に戻れみたいな、まあ、僕も先ほど宮城さん言われたようにですね、まあ、僕もちょっと家に帰るとやっぱりちょっと今ちょっと辛い状況に追い込まれてですね、でもただね会社に来るとすごい元気つくんですね、今日もやっぱり社長にちょっと声かけてもらって、もっとお前人が良すぎるから悪いところ出せよ、同じこと言えない、まあ、同じなんですけど、こいつは本当にいいやつなんですよ、昔は悪いやつなんですよ、ただちょっと事故ばっかするっていうのはまあちょっと悪いところもあるんですけど、車で皆さん通勤ですね、そうですね、はい、まあどうでしょう、まあそれでですね、まあやっぱり家に行くとどうしてもバーンとこうなんか気持ちが落ちてしまうんですけど、会社に来るとやっぱりみんながこうね、会社風とかいいという揚げ揚げな状態があるんで、こうやってやってノリノリ気分が上がるんで、やっぱり楽しくなってくる、軸動でまたやっぱりでまあやっぱりあの会社でもやっぱりあの正規発表会っていうのがあるんですけども、うん、やっぱそういった場でもやっぱり自分の力を試す場がやっぱあって、相当盛り上がるんですね。そうですね、はい、文化祭のところがすごく盛り上がる場があって、うん、まあ、またそこでもこう笑いをこうみんなの笑いをやっぱ共有できる部分もあってですね、まあ、あの楽しみがある、日本の会社組織って笑ってないんですよね、あなたもいろんなところでそう思うでしょ、全然笑ってない、私はね、いい会社が多いので出た出た出たやらんぜ、ほんま、あ、そう、いい会社が多い、多いです、まあ、ゲラゲラゲラっていうのはそれほどないですけど、でも、ニコニコがしてますよね、ニコニコ、君が綺麗だからですよ、いや、それは、うん、綺麗な人みたいにみんなニコニコするよな、うん、絶対そうだと思う、モテそうです、こうなんか綺麗のさ、もうなんかツヤつけた、あ、いますね、あるやんか、愛しとうとうっていうあのおばちゃんとかなんなんや君はあのほら、県職のゼリー売ってるとこ知らん、知らん、テレビ見てないけど、とにかく瀬戸川さん見て笑わない、あのニコニコしない人いないですよ、人間じゃないですよ、笑顔も素敵ですね、笑顔も素敵なんじゃない、あ、そう、笑顔も君の笑顔が好きで君の笑顔も好きだみたいな、笑顔大事ですか、そうですか、笑顔大事ですか、僕昔、はい、あの起きてる時髪長かったのに朝起きたらすごい短くなってきた人いましたよね、隣で出てましたけど、そう、寝る前髪長かったんですよ、え、自分で聞いた、起きたらね、ほんとすっごい短いんですよ
自分でしかないでしょ。つけてたみたいですね。あ、ウィッグですね。ウィッグすっごい長かったんですよ。起きたらすっごい短い。あれ誰この人びっくりですね。びっくりじゃない。何のパターンか分かんない。寝顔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 でも一緒やった。多分違うもん。覚えてない。覚えてる。今、寝神の話になってる。寝神。寝神。メガネ。メガネ。市民の寝神。大丈夫ね。そんな気になる。寝神。じゃあ次行きましょう。さっき家よりも会社が楽しいというのはその逆はあってもそれは好きですよね。会社が楽しいと思うので、これでどっちも辛いと本当辛いですよね。そうですね。そういう人が多いんですかね。そうなんですね。なんか多いですね。会社に来た方が好きなことを言えるみたいな。さっき部活みたいとおっしゃってたけど、そんな感じなんですか。そうですね、まあ、文化祭みたいな形でやっぱりもうワクワクする気持ちがあるんで、な家に来るとやっぱりこうワクワクする気持ちが僕の場合ですけど、うん、ないんで、やっぱ会社に来るとこうドキドキ何があるのかみたいな。なんかだからそのちょっとこう外れた感じ、俺よく例えて言うんですけど、地面に円を描いて自転車でその上を漕いでいくんですよ。どんどん漕ぐスピードを速めていったら自転車に遠心力が発生してその円をたどることはできなくなる、うん、周り円が大きくなる、うん、こういうイメージを全員にも出せた。あ、なるほどね。分かりやすいですね、うん、それ、うん、だからそれが外れたとしてもそれはそれで君の人生にとって幸せなことだし僕はそれを歓迎する、うん、もっと本当の君を見たい、うん、心の中の声を聞かせてっていう、うん、松浦さんがここに移られて、うん、こういうふうにしたいなと思ってた会社がありますよね、うん、こう願いていた、うん、それと今の現状って僕は思ってる以上の会社になりましたね。あ、この会社はもうだからもう今はもう現在進行形でどこまで行くかっていうか、ね、あとは会社ダメになってみんなで苦しむというバージョンも欲しいんですけどなかなかうまくいかないですね。ダメになった方がなんかいい。またドラマってあるやん。ドラマやって今度はもう思ったよ。一回ちょっと上田への出てるドラマみたいな感じになってきて、もう一回欲しいところですか、やっぱり参加として。そうですね。だからもうそれは会社としてはもうそういうわけにもいかないんで、僕はフィクションの物語を書いて、もう一人から生き残ろう、あの一生懸命生きる人間の姿を小説書こうとしてるんです。で僕のこの本もある意味そうですよね。絶望の淵に立ちながらも決して自分で諦めることなく生きた人間の話なんじゃないですかね。その思い描いてたものよりもすごいっていうのは例えばどんなところですか。やっぱ今話してたようなことでしょう。仕事はできるだけじゃなくその人のキャラクターを家よりも存分に出せる、変な劇とか変なニュアンスとかさせずにね、変なオカルトチックな施術もせずに、はい、あ、これですね、うん、ですね、普通にやって、みんながやってる同じやり方をやりたいと思ったことはないです。もちろんその仕組みでありがとうカードとか提案書とか取り入れることはあるけども、あの他の会社とは違うものを作りたい。例えば僕は音楽を作るけどコピーはほとんどやらない。自分の作った音楽だけやる。それは自分のオリジナリティの中で人に受けられるものを探しているからでしょう。だからこの作品もつけてるけれども、それは従業員の教育としてつけてるサービスメニューですね、うん、ということで、そのとしては今まで日本の会社がやったことないようなやり方で社員を成長させたいと思います、ね、うん、オリジナルといえばそのクリームも今まで OEM の主体でしたけれども、うん、まあ、自社製品を作られましたけど、うん、これはなんかどんな風にオリジナリティを高めていこうとかあるんですか。お客さんの仕事をやってお客さんの言う通りにやってるとここをこうしたらいいのになっていうことをいっぱい思いますよね。やっぱり思うんですね。それは思いますよ ね、だからだったら自分たち考えた方がいいじゃんっていう、うん、OEM メーカーと思われますが、本当は OTM ですね。オリジナルデザインのマニュファクチュア。半分は僕たちが企
企画したやつをお客さんのブランドをくっつけて売ってる。ODM。ODM ですね。そういうなんかこうした方がいいのになってこう作る側として思った時にそういう意見を言えるものなんですかね。言える場合と言えない場合がありますけど、お客さんのレシピの場合はなかなか言えないんです。うん、もう決まってますし、ね。そうそうそう。だからそのそういうのをや考えるにつれ自分たちで一からやったらもっとスマートにもっといいものができるいうことですよね。だから一方向通信から双方向の通信に変えていって非常にあのオリジナリティの高い活動でしょう。だから万京製薬という会社は単に誰かが言われたものをお客さんのブランドで作る会社ではなく、お客さんが万京製薬というエンジンを頭の中に入れるサービスをやっている。あなたの人生に万京製薬を入れるともっと生きやすくなるんですよ。瀬戸川玲子にも同じことが言えますね。強がって生きないで。強がってないですけど。諦めない。そうそうそう。もっと悪いとこ出してけよって瀬戸川玲子に言うてるんですからね。これ言うかあかんな思ってもう言わんかったんですよ。マコクリームの将来性、将来というかどんなの発展していくんですか。今週その高校生、農業甲子園があって多分これで全国優勝してドラマ化して、はい、その脚本を俺が書くためにまず直しを取っているところじゃないですか、ね、で全国でこの活動が広がっていっていろんな会社が CSR として万京と一緒に組んで、うん、あの高校生コスメシリーズをやらせてくれっていうふうになっていくのではないかな。その高校生の女の子ですかね、メッセージしてるのは。まあね、まあ、クラブには男の子もおるんですけど、うん、化粧品だから女の子の方がいろんな意見も出やすい、うん、クラブ員には男子もいますけど。あ、そうですか。最初にその話があった時に、うん、どっからそこは話が来たんですか。それはあの町の宝特命館の岸川さんね、伊藤秀明さんの役をやった彼がもう食物調理科ばっかり有名になって原料を作っている生産経済科がやっぱり元気じゃないから彼と一緒にクリームを作って無理上げてくださいみたいな話でしたね。あ、そっか、そこが出発点、うん、で高校生のことをやろうってなったってその本にも触れていらっしゃいましたけども、最初はパッケージぐらいを作ってもらってっていうことだったんだけれども、私たちはもっといいのを作りますって、うん、あの彼女たちから言ってきた。アトリックスのウォータージェルを出してこれを介護所を作ってモンドセレクションで金賞を取りたいっていう、うん、で銀まで行ったんですよね。銀まで行きました。その時なんかすごくショックだったってことがいい意味で書かれてましたけど、まあね、だって大人の予定調は高校生に見透かされたような気がしましたし、うん、逆に、まあ、プロに喧嘩を打ったらどういうことか教えてやりたいと思う。、うん、実際にじゃあクリームを作りましょうってなった時に、はい、どういうふうにそのクリーム、まあ、もちろん素人さんですよね、作っていくっていうのをどういうふうに一緒に作るっていうことをするんですか。まずは同じ知識を全部、うん、授業形式で教えます。あ、なるほど。座学でまず教えてあげて。同じ知識がなければ議論をすることはできない、うん、共通の単語が必要です、人と人の会話に、ね、うん、それをやりながら彼女らにはフィールドワークをやってもらって、うん、そのいろんなアンケートを取りに行ってもらったりとか、それをずっと本当に普通のスタンダードなマーケティングのやり方をやる。あ、そうなんで、タガガイザの全部に彼女たちを参加させるということですね。うん、それは授業の外でもやるんですよね。課外授業です。課外授業、クラブ活動です。そしてやるんですか。うん、全部でなどのくらいの期間で何回ぐらいそのことされたんですか。一番最初のやつはそれは20回ぐらいやりましたよね。あ、そうなんですか。半年くらいかけて1個目の商品のやつか、2年半で5つの商品を作りました。最初のアンケートというのはどんなアンケートをやったんですか。いや、それはそのどんなのを自分たちで試作品作って、うん、質感がどうかとかどういう香りがいいかとかを1個1個全部何百人の人に聞いて、うん、デザインとかも、そうそうそう、で冷静にアンケート上これがいい、うん、一番多かったんでこっちが正しいんじゃないかっていうことを、それをやっていく過程でその高校生のこの感性、まあ、こう塗った時にこう意見が出ますよね。参考になったことってあります。最初は全然当てにしなかったけど、うん、
彼女らの言う通りにしたらすごく良かったっていうデザインも描いてきたイラストをそのまま載せてみたら良かった、はい、あの女の子の高校生の子そうなんですよ、ね、そこにパッケージを、ね、可愛いですね、はい、並べて、うん、もしもし何種類か出てるんですね、はい、あ、川田さん、どうもはい、大丈夫一番最初はこのクリームから始まった。この黄色いジェルからジェルですね、はい、ジェルから始まって、はい、次がリップ、マゴクリ、あ、うちじゃないからリップ、マゴジェル、マゴクリでリップで BB です。あ、そうか、で、あのマゴジェルとのその高校生と、はい、そういう活動をしているっていうことを、あの大見兄弟社さんにお話ししたんですけど、ぜひ一緒にやりたいということで、大見兄弟社さんも向こうに学園がありますので、はい、そういう高校生のコラボを勉強したいということで、そういう活動を、あの大岡高校生が向こうの大見兄弟社さんの学園にですね、プレゼンに行ったりとか、そういう交流もさせてもらって、リップと SPBD は、はい、あの大見兄弟社さんの方で作っていただいています。あ、そうなんですか、はい、老舗ですよね。はい。あのメンズのリップ、はい、そうです。はい。ですか。はい。ハンドクリームリップの老舗です。はい。じゃあそこでなんかやり取りがある過程で、またなんか発想とか学んだことになるとかった。あ、なんかですね、うん、あのその SP と BB とあるんですけど、うん、SP ミルクっていうの日焼け止めなんですけど、うん、で、あの BB はあの韓国で流行ったファンデーションみたいになる。最近流行ってますよね。はい。の日焼け止めバージョンなんですけど、 SP は塗ると透明になるんですけど、うん、日焼け止めやのにキャップが黒なんてありえないそうで、兄弟さんから言うと、確かにそうですね、はい、黒くしたくないから塗るのにキャップが黒なんてありえないそうなんですよ、うん、でそこがその SP ミルクなので、うん、牛の着ぐるみを着せたかったんですって、うん、はい、そっか、女の子たちはそんなに、はい、でそのイメージから白黒のデザインがいいっていう風になったらしいんですけど、で そこがもう考えられやん、黒のキャップなんて、黒にしたくないからあのつけるものの商品に、確かにって言って、であの男性の方もあのよく買っていただいてます。あ、そっか、黒にすることでどっちもこう使える、はい、なったものになりました。あの結局結果を見ればなんですけれども、はい、でリップもですね、はい、あのまあ、印刷って大体同じ柄なんですけれども、はい、リップ の一部分にかきみちゃんの顔が あります、はい、あるんですけど、はい、そんなデザインをそこだけっていうのって難しいらしくて、それはこだわりだったんですよ。でそれがやってくれないならリップ作らへん言って大岡高校、あの大岡、あ、大岡じゃなくて大岡高校生がその大岡教授さんに会議に行った際にですね、はい、その向こうの研究者の方たちと相当揉めたらしいっていう話をいつも社長が、なるほどね、はい、で向こうの社長さんからうちの社長にですね、そういうことがあったんやって言ったのを言われて、直ちに謝ったらしいです、申し訳ありません、はい、ではなくて、すごく感激されて、その情熱を今まで忘れてたっていうことを伝えられてびっくりしたっていうのをいつも講演で社長が言ってます。そうなんですか、はい、確かにお菓子買うと1個だけ顔が違うとか、コアラにマジで、そういう発想なのかなって、ちょっとで、かきみちゃんの顔を、ね、可愛い入れたかったみたいで、すごい可愛い、かわいいでしょ、かわいいですね、だからだんだんこう、これをかわいいと思うようになってきた。ピンク色なんかもう絶対あかんやん、女の人で買わへんかじゃないかって言ったんですけど、今はこうやってピンクも出てるし、うん、だんだんなんか惚れてきたんですね、このシリーズに。だからこのあれ持ってきて、あの展示のやつがそんなの違う、展示のグッズなんかも、あの兄弟さんが作って、あとシャンプー作ったりとかね、いろいろ化粧じゃない世界で、もういろいろやっていければいいかなと思ってますからね。うん、これだけなんていうんですか、商品が増えていくってことは、まあ人気ということですし、増やそうと思えばたくさんアイテムはできますよね。
あともう一つは、これは単に商品を作るだけのことじゃなくて社会貢献活動になってるというところですね。その作ってお花を介護施設プレゼントして、ケアされる人がケアするものを持つことで生きがいを取り戻すというウェルビーイング活動。だからこういうことを全国広がっていったら社会が明るくなるでしょ。おじいさんと高校生、おばあさんが社会を元気するなら、間の大人は黙って見ていていいの。この振り幅の広さがいいんだよな。真面目なんと不真面目なんと両方でいけるよね、これね。かっこいいですよ、だから、うん、だからなんかそのかっこいいこと僕はずっと探してるんです。だから中途半端で偽物の経営者を嫌う。この孫クリームが、まあ、ジェルか、ジェルが最初ってことですけど、うん、ターゲットはやっぱり女の子ですよね、高校生の子。いや、そんなことない、大人の人に。あ、最初のターゲットですよ、この人に。いや、そんなことない、もう全ての女性にっていうか、まあ、男性も含めてっていう感じで。うーん、こっちの黒毛さんがもう男性用みたいな、ね、今伺ったら珍しいですよね。だってターゲットを限定にすればするほど販売コスト減りますから。うーん、僕あの何かを販売するときに、もうターゲットを絞るだけ絞ったら結局みんなが買ってくれたって話もまあ実際あるので、うん、そういう話もあるのかなと思ったんだけど、そうではないですね、うん、全くそうではないですね。だから最初はもうハンドジェルでやったらみんなが使ってもらえるでしょ、高校生が釣ったもんなんかその怖いがなって言うて、ブランドを作るまではまずハンドジェルから行くべきだというのは彼女らと話し決めて、うん、クリームとか化粧品は好みがあるし、安い値段のものやったら帰ってそれは使いたくないという人もいるだろう。ちょっとバラされてますね。あ、ほんならもうよ、もう今日持っていくから、うん、もうちょっといきます、もうちょっといきます、時間大丈夫ですか、うん、はい、私はあのクリームの方しか知らなかったので展開線で考えてみました。全部その高校生の子が全てこれからも関わるんですか。そうでなければこれをやる意味がないですね、はい、うん、そうすると高校生も卒業していって新しい子が出てきて、だから高校野球みたいな感じですよ、うん、毎年毎年新しい子にまた一から教える、はい、学校の方からなこれについてありましたか。今年校長先生が変わってなんかすごすぎてもう理解するのすごい時間かかったですね校長先生、これはもう教育を超えてしまってるみたいな、なるほど、はい、だから日本一を取る必要がある。日本一取れば否定はできないでしょ、うん、そのもう一回説明してもらっていいですか。その日本一を取るっていうその大会はどういう、農業実業の高校生は全員農業クラブというのに所属しないといけないんです。日本全国の農業の高校があって、そうそう、20万人ぐらいの子が入っているクラブ、はい、その中で日本一を決める農業甲子園というのがあるんです、うん、はい、それは商品を決める、いや、いろんな分野があります。研究発表、もちろん研究発表ですよ、これ、まあうね、こういう取り組みして研究発表、商品作り、うん、いろんな、なんか8つぐらいジャンルがある。あ、体験の文章の発表したと、はい、それは今週木曜日にその決勝戦があるんです。木曜日ですか、うん、行くんです。どこであるんですか。長野県松本市。あ、松本で、あ、そうです、小さくですね。ぜひ日本一取ってほしいですね。でもう絞られてるんですよね。20の中の昨日おっしゃってたのは8社、8社で、はい、8個絞られていて、それだけでもね、そうですね。だから三重県大会で優勝して東海大会でも優勝してますから、うん、だからもう東海地区代表ですから、はい、すごいことだと思いますよ、ね、それはどういう大会発表は、プレゼンテーションです。そうするんですか、うん、パワーポイント2台使ってやるというすんごいやつ、ステレオ効果を出す。あ、そうですか。それも松浦さん携わっている。それはあの本当は手伝った方がいけないんで公的に手伝ってませんようになってるんですけど、一緒にいろんなイベントとか出てますから僕のやり方とか全部知ってますんで上手です。あの高校生に見てくれれば高校生ですけど、パフォーマンスは高校生を超えてる。何分ぐらいです。10分。10分か、10分か15分だと思うんですけどね。それが8個に出るわけですね。そうです。楽しみですね。なんか感動がありそうです、とっても。そうです。いや、もうずっと感動ですよ、これ、うん、やってることは、うん、ビジネスとしては別に、まあ、もう結構2000万以上売れてるんですけど、この2年間 で、この全部のシリーズ、それですごいことなんですけど、うん、やっぱりそれを超える何か
高校生とでもこんなことできるんだっていうのはね、人生の可能性を広げてるような気がするんですよ。本当ですね、いい体験ですよね。だから高校生とできるんだったら普通の大人と一緒にうまくできないっていうのは言い訳にならないねっていうことですよ。だからありとあらゆるコミュニケーションで苦しんでいる日本の会社の皆さんよ、社長が変わり組織を変えていけば必ずイノベーションを起こせる。これの別シリーズとかも考えられてするんですか？今度ね、大学生ともやってるんです。あ、もうやってらっしゃる。 SKB プロジェクト、鈴鹿ビューティー、鈴鹿医療大学の今度薬学部と、より専門性の高い、薬効性の高い、マイナス10歳肌を実現する化粧品シリーズをが始まりましたね、研究が。いつ頃、それは商品が見られるのか。まだ来年春ぐらいじゃないですかね。あ、そうですか。じゃあ、うん、そんなに。それはちょっと高いですよ。これは508円ぐらいだけど、1桁5800円ぐらいするものになる。あ、そうですか。うん、なるほど。ぜひ、玲子さんにも使ってもらいたい。聞かせていただきたいと思います。逆にこれをやったことで、今伺いましたけれども、この黒いキャップにするとか、今までない発想があったっていう話を伺ったんですけど、松浦さんはありましたか？こんなこと考えるの？いや、だからこの一番わかりやすいのは、チューブにこんなフルカラーで印刷するっていう、普通はこんなもっとモノトーンな感じで派手にしないんですよ、こういうもの。伊勢志摩真珠クリームでした。こんな感じで使ってみると、ごっとしいじゃないですか。こんなん売れるかいってずっと言ってたけど、なんかまあ、でも可愛い。中と外が違うのはあれやからって言われて、はい、じゃあこんな感じにしてね、もうなんか、あっさりする。実際に作ってみたら可愛かったっていう、可愛いですね。そういうことなんかは発想を、普通素人の子たちが描いたイラストをそのまま使わないじゃないですか。そうですね。これを描いた子は相当嬉しいですよ、ね。自分の商品が。そう思いますよね。だから今は本当に僕らだけの作品でもないし、彼女たちの作品だけじゃなくて、みんなで作ってる卓中のブランドって感じになってきているような気がしますけど。だからこういう仕事に携えたことはすごい僕にとって幸せなことで、はい、やろうと思ってもこういうことはできない。なるほど。いうことを、うん、そうですよね。もし、まあ、人生はやっぱり 現在進行形であるべきなんです、会社も個人も。だから恋をしましょう。一番最初のプロジェクトで暴れた時の彼女たちと、実際に商品がここまでになった彼女たちと同じメンバーも今もいるわけですか？一番大一期の子は3年生でいます。いらっしゃるんですか？成長しましたね。うん、やっぱり変わったなっていうのはもう分かる。あの新聞記者の人が言うんですよ。あの子たち成長しましたね。あ、最初に取材してる人は分かるから。そうそう、ずっと。なるほど。だからそれは市場の洗礼を受けてるからですね。うん、どんな洗礼ですか？だから販売とかしたら、一般の人に会って、今までジャムとか作ったことなかったのに、そんなドラッグストアで買ってくださいってやったら、本当にリアルな対応をされるんでしょうね。なるほど。素通りする人もいるし、そう、でこのなんかそのモンドセレクション出すとかってすごいことじゃん。コンテストに出るっていうのは、通ろうが通る前がやっぱり人の心にプレッシャーを与えるもんなんで、そういうのも含めて、普通の高校生は絶対やったことないようなことばかりやってるわけですから、それはよくついてきてくれたなと思います。なんか高校生だっていう意識を僕らも持ってないです。あ、その方が嬉しいかもしれませんね。変わったなと思うの他にありますか？どこたち変わったなって。どうですか、高島さん。やっぱりコメントがうまいですよね。あの僕だった、はい、取材受けてて難しい質問されてるのに、はい、私より外がうまいし、はい、で、あのやっぱり直接お客様を販売するところで感じたんですけど、はい、私は直接お客さんには売ってない立場じゃないです、はい、メーカーさんとお話しして商品を送る、はい、で商品はお客様が売ってくれるんですけど、はい、あの販売に孫の店で販売した時にも、高校生たちはすごいどんどん前に出ていくし、それを物文字せずに、はい、嫌味なくさっと
こんなんどうですか、使ってくださいみたいな、ピュッと手に入れていいでしょみたいな、そのアピールもうまいですし、うん、ですからその先ほどの講演やコアコンもそうですけど、ずっとか私より上手です、はい、もうそれをやっぱり今時の子なんで笑ったりしないですし、アイスを、はい、アイスを振りまくっていうか、そういう、なんて言いますか、作り笑顔とか、そういう感じじゃないんですけど、すごく印象よく、さらっとするんですよね。それがやっぱり1年生で入ってきた子たちは、まだ入ったばっかりなので、そこちょっと控えめにして、いつ行くタイミングかみたいなのが、なんかこう難しいみたいで。1、2、3年生が揃ってる、はい、揃ってるんです。なるほど、はい、でイベントに行くと、大体3人ずつぐらいみんな来るんですけど、でそうすると、今みたいに言ってみたいな、3年生の子が言ってたり、そういうすごく、やっぱり1年生と3年生を見ると、全然成長が違います。なんか私のイメージでは高校生の女の子でこういうのを開発する子だからもう元気いっぱいでいらっしゃいませとかいうような勝手なイメージを持ってたんですけど、全然違います。全然違います。違います。なんかあこんにちはみたいな、今日暑いですよねみたいな、冷静な感じ、塗ってますみたいな、これそうなんですよってガチャガチャって食いながらみたいな、塗ってください綺麗でしょみたいな。だから僕らがそういうのを嫌うから。作られた美しさはいらない、うん、そのままでいいと、あれそのままあんたがいいみたいな、そんな感じですか。でもね、お客さんも違和感なくそれにじゃあ買ってくれるというのが、はい、うん、意外と値段も安いねみたいな話になって、うん、そうでしょう、安いんですよ、物いいんですよみたいな、すごく伝わってます。自信持って堂々という、まあ作ってますからね、言えますよね、はい、よくデパートでシャネルだったり大手メーカーさんの化粧品の、販売のお姉様方がいるじゃないですか、います、ね、ああいう感じじゃ全くなくて、すごくなんかこびてないっていうか、さーっとこうぶきらぼな感じで、でもすごくいい印象で、はい、もうあの子たちが前に出るとすごく売れるんです。はい、いうイベントといないイベントでは全然違う。何も高校生レストランに近いよね、なんかね、うん、高校生レストラン の, あの人たちに、そろそろ行こうか、瀬戸川さん、あのフィギュア館もちょっと見ていくでしょ。フィギュア館も、はい、拝見します。じゃあ、もう、止めたいと思います。ありがとうございます。ありがとうございました。配信停止して、そのカメラを止めておきます。